決勝のカメラマン、悪意がありすぎると話題に。彼が話さなくても彼の感情を感じることができる。カメラマンのキラーズーム。アデユミの涙を狙うカメラマン。サッカーのカメラマンは失礼すぎる。一本グランプリかよ。あんなにズームするバカは誰だ。ドルトムントで最も出来の悪い選手はサンチョだった。しかしアデユミが前半の決定機を逃さなければ2-0で前半を終えることができたのも事実だ。この時のアデユミは決定機の場面が何度もフラッシュバックしていたに違いない。この選手は大きなチャンスを逃したが、昨日はチーム最高の選手だった。彼が交代するとすぐに、ドルトムントの試合は終わった。アデユミはアップグレードが必要だ。DVD を離れ、新たな賞に挑む。おい、ドルトムントがレアルマドリードに勝つなんて誰が予想したんだよ。彼がこの決勝戦に出場したという事実だけでも大きな功績だ。はは、もちろんアップグレードするのはマンチェスターユナイテッドではないだろう。プレミアリーグで8位になったクラブに誰が入りたいだろうか。綺麗な飯仕上がる。